言葉は知ったんですけど、ちょっと改めて面白いなと思って、うん、すごい緊張したんですけど、あっという間でかなり刺さって、圧倒的に希望を持って楽しい。今まで、改めて話聞いてないなっていうのをすごく感じて、気づきの多い一日でした。伝えるっていうのは大事って思ってたんですけど、聞くのが大事だって感じた。人に対しては、俺だったらこうするけどねみたいな感じで接しちゃったりしてたので、コーチング的には全然ダメだなっていうのが改めて思ったところです。誰のための時間かみたいなところが、なんか僕の中でもやっぱコーチングの本質なのかなと思って、そこに紐づいて、なんかいろんなテクニックとかいろんな考えがなんか紐づいてるなっていう感覚があって、欲しい情報こっちを求めるというよりは相手の時間だと思って聞くってことが全て、誰よりもその人の可能性を信じる、その人より信じる、クライアント以上にその人のことを信じて引き出してあげる、だってあるはずなんだからっていうスタンスで関わり続けていきたいなっていうのが得られたので、これ本当感謝です。レベルがステップアップするほど余計なことを考えながら人の話を聞いちゃう可能性がすごく高かったなと思って、 100% その言葉だけに集中して相手に興味を持つっていうことの難しさと、そうした時の面白さをすごく感じたなっていうのが学びです。その人に何ができるんだろうっていうのはすごく頭に残ったので、これはぜひ実践したいなというふうに思いました。もっと親密な関係を築けなれるかもな。今日実際やってみようと思ったので、気づきが多い一日でした。面白かったです。ここから、はい、スタート。